皆さん家が潰れてしまって、そしておる人たちが年寄り、そういう方が多いんですよ、この地区に。新聞もあれだよね、国の偉い方へ亡くなった住宅をなんとか入れるような施設をやっていただきたいと思います。地元に帰りたい、これはまあたまたま私家が残ったもんやからそういう気持ちはあるけど、亡き人もそうだと思うんだよ。とにかく住ませてくれれば、あとは生活はなんとか年金でやりましょうというのは今のここへ来られた年寄りの願いなんですよ。お孫さん、孫の連れですね。ちゃんとも出とる出とるね、ケンちゃん。はい、出てます。はい、他のとこにおるんやけども、やっぱりおふくろとおるよりもこっち来た方が俺話が弾むから。自分やバレーボールやってるんで、レシーブとかいろいろ基礎を頑張ってます。金沢も来て、その先生がそのいろんな高校にそのこういう事情であれなんでちょっと練習させてもらえませんかみたいなことあって、だから今週もなんか錦行って練習あるんじゃないかなみたいなのあるんで、楽しみですね。4月に大会あるんで、それまでにちょっと調子を戻していきたいですね。バレーボールへ、将来、バレーをして輪島に戻ってくるぞ。ケンちゃん、ファンができるんじゃねえよ。そんなできませんよ。